はようございます。 YouTube 熊田陽子チャンネルのご覧の皆さん、本日はスパのグラビア撮影にやってきました。ここはちょっと普段はスタジオではない場所なんですが、行ってみましょう。お疲れ様です。お世話になります。お願いします。ランチをありがとうございます。まだどこで撮影しようか、お部屋を探し中。あ、メイク場所ですね。日が入って使わなさそうな部屋を。でもね、ここね、すごいね、ちょっとね、すごいメイクをする場所が決まりました。こちらの部屋で、ここが楽屋になります。ちょっと着る予定の衣装も出ていたり、今メイクさんがメイクをする場所をスタンバってくれています。窓から自然光が入ってお化粧しやすい場所ですね。私はそしてお洋服を脱いでガウンになりました。やっぱり下着の跡とかついちゃうので、ガウンでメイクをします。ちょっとマッサージしたんです、さっき車の中で。なんかちょっと赤くなっちゃった。ちょっと久しぶりのグラビアなので頑張ります。この後はメイクに入るんですけど、メイクはまたメイク動画をアップするので、そちらを見てください。衣装選びです。もう私が普段着るような洋服でそれがベストらしいので、私がちょっと選んじゃおうかな。ワンピース、ここにいい？タラン、タラーンってやっといて。これもワンピース。あ、かわいい。うん。なんかグラビア的なことを考えるとこのニットなんだよな。体のラインが出るから。白、まず白着ようか。まず白で。そう、形が綺麗に見えるやつがいいと思うんだよね。胸が一番、それかさ、もし白でこういうの、ワイヤー入ってるのだったら、次で三角がいいもんね。そうなんだけど。本当は三角で綺麗に着たいんだ。なんかリアルを、リアルっぽい方がいいんだって。リアルの方がこうじゃない、白。なるほどね。てか逆に赤がこういうのとかでいいのかな。あ、そうだね。そうしよっか。これ行ってみようか。行ってみようかな。OK。さあ、着替えました。最初この、私服っぽいお洋服から。今、クリームを塗ってもらってます。気持ちいい。これもさっきの。オイル塗ったら、これボディロス。ボディローション。ボディクリーム。ツヤツヤになった。いきますか。お待たせしました。沢渡さん。はい、私 YouTube 始めたんですけど、はい、撮影してる間撮ってていいですか。いいよ。沢渡さん映り込んでいいですか。いいよ。全然。ありがとうございます。いますか。一人で映す。映り込みじゃないっていう。行きますか。行きますか。はい。お待たせしました。え、それセットつぼってる。いや、どっか決まったらもう置いて。自撮りで。そこの部屋なんですか。そこの部屋、はい。気に入るかどうか。気に入るかどうか。こちら。気に入る。変えてもらえるんですか。変えてもらえるんですか。気に入らなかったら。おお、気に入りました。広い。すごい、そう、沢渡さん突然撮るから。スタートってなるから。突然撮るな。スタートがない。10年ぶりですよ。そうですよね。沖縄とかも行かせてもらって、写真集を。これ、あれだね。アウトにした方がいいですよね。はい、一回止めるね。あ、バッグがないかも。あ、そうか。来たっていうことですもんね。ここに来たってことですよね。こんな堂々と仁王立ちする人嫌じゃない、来て。来ました。もっとなんか。めっちゃ慣れてるから。そう、慣れてる。涼しいです。ね、涼しい。はい。お。来たことないからさ、わかんないんだよ。本当ですか？嘘だ、嘘だ、絶対。え？急に飛ぶから。
かあんまり笑わない方がいい、ね、そうですね、だってナポレオン初めてって言ったら、いや、その気になんないとじゃあ、沢谷さんとした空気が沢谷さんとちょっとそこに座ってください。はい、沢谷さんと今日、モデル行ってます。そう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 、ありがとうございます。そうですね、まず靴脱いでますよね。さあ次の衣装は急に始まる、赤色にしました。これから撮影に行ってきますが、グラビアもぜひご覧ください。それではオフムービーご覧いただきありがとうございます。見てねー。